ご紹介いただきました大下です。私はタイトルにあるように、フォールアウトという放射性硬化物があまりたくさん落ちていないところの補助で、栽培された野菜にどういう影響があるかということを、調べています。ここに共同研究者を書かせていただきました。最初にお話しくださった中西先生、それから、最後にお話しいただく田野井先生、測定に関して非常にお世話になっております。その他、これだけの、東大の中の研究グループ、それから、福島県でも測定をしておりまして、鮫川村、役場にお世話になっております。硬化したその放射性硬化物なんですけど、それが農作物に移るという経路は2つ分かってまして、1つは単純に上から落ちてきたものが付着する直接汚染というものと、もう1つは土壌に硬化した後に根から吸収される、で作物の器官、細胞内小器官に移行するという2つの経路があるというふうに言われています。でいろいろなケースでこの両方が一緒になったようなケースもありまして、完全に分けるわけにはいかないんですが、こういう経路があると。で現状はどうかと言いますと、先ほど福島県の農業総合研究センターの吉岡さんが非常にたくさんのデータを組織的に取られておられてですね、最初に書いたこの実際のデータが、現場のデータが不足しているというのが、補われているんだなという思いを、しているんですけれども、過去にチェルノブイリ事故以降、文献がたくさんあります。でそれを読んでもですね、今の日本に当てはまるのかというところで非常にクエスチョンになります。で実際のデータが知りたいと、具体的な情報を蓄積したいということが、あります。それから、これもその吉岡さんの方で土壌と野菜と両方測定されておりますので、この後あまり大きな声で言えないと思うんですけれど、こういうデータがやはり少ない。それから汚染の程度が低いところで実際どうかということも、たくさんは報告されていなくて、やっぱり緊急度の高い、高濃度に汚染されたところが、まずサンプリングの対象になっているという現状にあります。で我々が、やっている内容ですけれども、汚染度が低い2地点、一つは、福島県の鮫川村です。でもう一つは、こちらに示しましたけど、もう一つは、東京大学の生態調和農学機構というその、研究補助で、測定を、しています。でそこで栽培された野菜にその放射性物質、放射性各種が移行しているのかどうかということを見るというのが一つ。でもう一つは、畑ですけど、畑で、どのくらいの深さまでその放射性物質が入っているのかということも同時に測定をしています。で測りましたのは、セシウムの134、137というもの、それから天然に存在しているカリウム40、を測っています。で、後でちょっと検出限界ということに触れますけど、おおむね3600秒測定時間をとっています。で5月16日に東大の補助で採取したサンプルは5万秒を取っています。5万秒ですから14時間ぐらいです。測定時間が長ければ長いほど、精密にという正確に、測定ができるということで、一度だけこういう長時間の測定をしていただいています。対象として野菜はキャベツとジャガイモです。場所ですけど、この左は文科省で、公表されたもので、これが第一原発で、鮫川村というのは福島県の一番南の端に近いところです。それから、東大の補助です。農学部の、補助がここにあります。こちらで距離が示してありますけど、原発から鮫川村まで約60キロ、それから、東大の研究補助までは230キロぐらいの、位置に属しています。で、鮫川村の、これ地図なんですけど、観光用のマップをいただいてきまして、この小さな点、ここに役場があります。で、レタスはここで採取して、今お話しするのはジャガイモとキャベツなんですけど、
この幅がですね、約6キロです。でそれぞれの圃場は3キロから4キロ離れている、すぐ隣に、別の畑があるというのではなくてですね、このくらいに離れているということをちょっと頭に入れてください。で、これが実際の、レタスの測定結果は出てきませんけど、かなり山あいです。じゃがいもがこちらですね。手前はその裸地でして、この四角で囲った奥にじゃがいもが、植えてあります。こちらがキャベツでして、これは土壌の縦方向のサンプリングをしている状態です。で、結果ですけれど、鮫川村の、放射性セシウムですね。これはセシウム2種類先ほど申し上げましたけど、それを、足してあります。じゃがいもの土壌を見ますと、これ縦軸はですね、0から上にマイナス10と書いてありますけど、ありえないんですが、じゃがいもは畝を立ててますので、地表から少し高くなっている。その部分を私が一応マイナスというふうに示しました。で、この点はその間の平均の位置という意味です。で、ここが地表面ですね。で、じゃがいもを見ますと、1000ベクレルを超えている。で、少し深くなっても超えているんですが、作土層といわれる15センチぐらいのところになると急激に、濃度が落ちまして、それより深いところでは、まあ、ほとんど影響がない。キャベツの土壌も、これよりは少ないんですけど、500から600までいってないんですが、高い濃度を示していて、やはりこの作土層付近からさらに深くなると、もうあまり影響がないということが分かりました。で、こういう土壌で、栽培された野菜、失礼、カリウムを、これは天然のカリウムで、天然に存在している、カリウムの、放射性濃度なんですけれど、これもそのじゃがいもの方が、キャベツ土壌に比べてかなり高いです。これはその土の性質なのかもありますし、まあ、肥料のやり方にもよるんでしょうけれども、まあ、このくらいの倍ぐらいの違いがあります。で、結果ですけれど、これはキャベツの例です。で、今、ちょっと見にくいかもしれませんけど、まずその食べられる部分ですね。で、洗っていないものと洗ったものの比較です。結論は何も出なかったということなんですが、水色で塗ってあるところが、セシウムの134と137を足した、量ですけれども、何も出ていない。洗浄したものも、何も検出されませんということですけど、ここに5.35 とか 8.57 という数値を示してあります。で、検出されないという意味は、この 8.57 より多くはないという意味でして、ゼロという意味ではありません。でもっと多量のサンプルを使うとか、測定時間を長くすれば、これがどんどん小さくなっていって、ひょっとしたらこれは5ベクレルぐらいはあるかもしれない。可能性です。要するにゼロではないという、ところが、ところにちょっと注意をしてください。で、これは食べる部分ですけれど、キャベツの、外葉と書いてますけど、中で丸くなって結球した部分を我々が食べます。その外側の葉っぱです。で、これもやはり検出限界以下ということで検出されませんでした。検出限界は 7.12 ですから、6ベクレルとか5ベクレルある場合には、ここでは検出できないということになります。キャベツの根、これも、検出はできませんでした。キャベツについては何も検出されない。次がじゃがいもです。じゃがいもの会計、これは芋の食べる部分ですけど、こちらは、検出をされています。両方、セシウム2種類を足し合わせた、結果ですけれども、検出されておりまして、先ほど数値では示しておりませんけど、じゃがいもの土壌の、セシウム濃度が、グラフで示してあります。これの値で、
この値を割ってやって移行係数というのを出してみますと 0.0057 くらい、大体その文献で言われている値とか、あるいは農水省のホームページに出ている値の範囲内に入っています。でジャガイモの場合は、このように、セシウムが微量ですけれど 6.7 ですから非常に微量なんですが検出されている。で根ではどうかと、根はかなり高いです。ジャガイモの、茎もかなり高い、値が検出されています。これは、食べる部分ではないのでいいかとは思うんですけれど、会計部よりは高い。それからこちらが東大の付属研究補助です。これはキャベツの、畑でして、これはサンプリングをしている途中です。定食後75日。でこれは、じゃがいもですけど、まだ出来上がっていない。会計ができて、ほんの少ししてからの状態です。こういうものを水洗いをして測定をするという形で行っています。で、キャベツの、放射性セシウムとカリウムについて、記しました。キャベツの食べられる部分、丸く結球している部分ですけれども、いずれも、検出はされていません。でこれはその食べる部分ではなくて捨てられてしまう外葉の部分ですが、外葉では、この5月16日、40日後ですが、3.4 と 4.2、これトータルで、7.6 ぐらいの、セシウムが検出されています。これはおそらく、その前のいわゆる放射性硬化物、雨と一緒に落ちてきたもの、それから、一旦落ちたものが土壌にたまります。でその次に雨が降ると、土が、土の表面に水が当たって跳ね返る、そういったものが、加わってこういう値が検出されたものだというふうに思っていますが、こちらの、6月20日、これはもう収穫、できる時なんですが、こちらで、検出されているこの値につきましては、私その、外から来たのか、経根吸収のようなものがあってきたのかということは、今の段階では何とも申し上げられません。ただ非常にこれも微量である。今の暫定基準でいうと、先ほどもありましたように500という数値ですので、非常に微量ということになります。で、キャベツの根ですけど、こちらでは、検出されていない。でこれを考えると、先ほどの葉の外葉の微量な検出というのは、やはり外から来たものかなという感じがします。で、次はジャガイモなんですが、この5万秒かけて、測定をしたときです。これは葉の、外側の葉で、洗浄したものと未洗浄ですけど、いずれも、検出がされている。これも、5月16日、キャベツと同じで、おそらく放射性硬化物と土から跳ね返ってきたものだろうというふうに考えています。で5月27日に、これ逆転してるんですが、洗浄した方に、検出がありまして、未洗浄、洗ってない方には、では検出されていないということなんですけど、この値と検出限界を見ていただくと、非常に近い値である。これは、信頼できないと言っている意味ではなくて、非常に近い値だということで、この辺の、これでも検出されているということについては、あまりキャベツの葉については、じゃがいもの葉と比べると、流れやすいということがあります。洗浄すると取れやすい。葉の正常からして取れやすいということがありますので、洗浄とその未洗浄の違いと、この点については、今少し、データを重ねて検討しないといけないと思っております。で、根の方ですけど、根は、いずれも検出されていません。で、会計です。この時点では、じゃがいもの会計、いわゆる芋のところは、できておりませんで、5月27日、58日後には3センチ程度の
海径3センチから4センチまでいかないぐらいのものができておりまして、放射性セシウムが137というものを検出されております。で、検出されているんですが、6月20日の、芋が大きくなって収穫した時点では不検出になっています。結果的には検出されないという結果です。でこれについてちょっと、考えてみたいんですけど、今のことをですね、ここで、これ、じゃがいもです。じゃがいもの、58日後に検出されて、82日後には不検出になった。このことを、カリウムの方で、検討してみる。で、じゃがいもの可食部、つまり、食べる部分ですね、芋の部分ですけど、どのくらいカリウムが含まれているかというと、100g あたりに450ミリになっています。1kg に直しますと 4.5g。このカリウムには放射性のカリウムも含まれていますので、カリウム 1g あたりどのくらいの、濃度があるかというと31ベクレル。これ掛け算してやりますと140ベクレル、1kg あたり140ベクレルぐらいになります。そうするとこの値とこの値はほぼおおよそ合っている。この結果はまあ正しいだろうというふうに考えられます。でそれに対してこの58日ぐらいというのは338で非常に倍以上大きい。で、じゃがいものにあるカリウムを考えますと、生育の初期にはカリウムをたくさん吸い上げるということが知られています。それから大部分が海底に含まれてまして、大きくなるという時に、非常に重要な役割を果たす。つまりこのくらいの時期に、カリウムをどんどん吸い上げている。でセシウムとカリウムは、まあ、同じような化学的な挙動を示しますので、一旦セシウムが入ってしまった。でその後、じゃがいもがどんどん肥大して、最終的には濃度としては不検出というふうに、理解ができるなと考えています。でキャベツにつきましても同じ計算をするとですね、キャベツの自然の界にある放射性カリウムについて、を計算すると65ベクレルになります。測定結果は 76.9 ですから、これもまあ、似たような値になっているというふうに考えています。で、以上ですが、まとめとしましては、土壌中の放射性セシウム濃度が、高いと、硬化物の影響が、微量ながら認められたと。それから1000ベクレルパーキログラムぐらいの放射性セシウム濃度がある、土壌、畑ですと、じゃがいもの海径へもやはり移行が認められる。それから放射性セシウムによる土壌の中の汚染というのは、先ほど塩澤先生の話にも、水田だと思いますけどありましたが、作土層の範囲、地表から15センチぐらいに大体収まっているということです。で、我々は検出限界というものを、これから一緒に出しながら見ていきたい。検出、できませんという結果が、どのくらいの幅を持ってできないのかということも明らかにする必要があるだろうと思っています。以上です。ご清聴ありがとうございました。